こんばんは。本日は面接の機会をいただきどうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はラシア・ディティアと申します。ラシアと呼ばれています。今年は19歳です。家族は3人います。父と母と私です。趣味はジョギングすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。生年月日を教えてください。生年月日は2007年の5月の13日に生まれました。年齢を教えてください。年齢は19歳です。身長と体重を教えてください。身長は約69センチメートルです。体重は55キログラムです。短所を教えてください。短所は忙しがり歴ですが、人と関わると努力しています。その短所はどんな時ですか？その短所は新しい人と会うとき、忙しがり屋です。長所を教えてください。長所は力に自信があり、仕事では丁寧で細かいところまで注意して取り組むことができます。趣味は何ですか？趣味はジョギングすることです。最近いつしますか？最近は日曜日にします。1週間に何回しますか？1週間に2回ジョギングをします。何曜日にしますか？土曜日と日曜日にジョギングをします。昨日しますか？はい、昨日します。誰としますか？友達とジョギングをします。何人でしますか？2人でジョギングをします。どこでしますか？広場の周りにジョギングをします。家から広場まで何で行きますか？自転車で行きます。どれくらいかかりますか？3分くらいかかります。トレーディングをしますか？はい、トレーディングをします。例えば、腕だけとか、プラップとか、ストアップなどします。日本語をどれくらい勉強していますか？10ヶ月くらい日本語を勉強しています。学校へ入る前に何をしますか？専門学校を勉強しました。どこで日本語を勉強していますか？あ日本語学校で日本語を勉強しています。一つクラスは何人いますか？25人います。男性は何人いますか？男性は10人います。女性は何人いますか？女性は10人います。先生は何人いますか？先生は5人います。誰と日本語を勉強しますか？先生と友達と会話を練習します。どうやって学校で先生と友達と会話を練習して家で日本人の発音を練習します。面接の練習をしますか？いえ、練習しません。でも、友達といつも会話を練習します。何を練習しますか？いえ、練習しません。日本語はどうと思いますか？難しいだと思います。特には日本語の発音です。昨日勉強しましたか？はい、昨日勉強しました。何を日本語の漢字を覚えます。一日何時間くらい勉強しますか？一日8時間くらい日本語を勉強しています。学校終わってから何をしますか？先生からそこでやります。学校何時から何時までですか？朝8時から昼3時までです。何曜日から何曜日までですか？月曜日から金曜日までです。休みの日は何をしますか？先生の畑で手伝って、部屋で掃除して、仕事をやります。何時に学校行きますか？7時に
学校へ行きます。何時に着きましたか7時半くらい着きました。すみません、佐藤さん。佐藤さんも会社あって、時々飲みこサポートしますか？はい、私が一応です。どうもありがとうございます。失礼します。よろしくお願いします。